やあリリー、ベイビーたちを学校に連れて行ってるのかい？今日晴れてるね。サングラスかけた方がいいんじゃないかい？気をつけてリリー。みんな大丈夫かい？ベイビーたちを外に出した方がいいぞ。あらら、ドアが壊れてるぞ。トム、リリーをなんとかできないかい？ベイビーたち学校に行かなきゃいけないんだ。トム、チェックしてるのかい？ドアを直さないとね。あらら、バンパーも曲がってるね。修理に取り掛かろうか、トム。さて、じゃあまずはドアをどうにかしようか。やあ、ベイビーたち。ドアは直ったね。完璧だぞ。そしたらバンパーを直そうか。リリーに合うのはどれかな？それちょっと小さいんじゃないかい？いいぞベイビーたち。しっかりつけるんだぞ。できたぞ。リリー、ベイビーたちを学校に連れて行こう。でもその前にトムが何かあるってさ。サングラスだ。これで外でも何でも見えるぞ。さて、ドアを使ってみようか。いいぞ。ありがとうね、トム。眩しくないのっていいことだよね。リリー、新しいサングラスどうだい？どうしたんだいリリー？バナナの皮見えてたみたいだね。いいぞリリー。やあウォルター、元気かい？キャリーが誕生日パーティーの準備をしてるのか。楽しみだね。ドーナツをたくさん作らなきゃいけないって？トムならなんとかできるんじゃないかな。おお、ドーナツマシーンか。これでたくさんドーナツが作れるね。じゃあ行こっか。パーティー始まるぞ。キャリー、トムがドーナツをたくさん作るためにドーナツマシーンを持ってきたぞ。そうだね、ウォルター。じゃあ始めよう。準備大変そうだね。おいしそう。
美味しくできたみたいだね。やったじゃないかトム。トム、ドーナツマシーンの様子おかしくないかい？トム、巨大ドーナツだ。みんな気をつけて。まずいぞ、道路の方に行っちゃった。ジェリー、アンバー、避けるんだ。公園の方に行ってるぞ。ベイビーたち気をつけて。トム、ドーナツを止めるんだ。考えがあるのかい？イエーイ。グルーピストルか。めちゃめちゃになる前に止めに行こう。もう一回だトム。いいぞ、止まったね。ふう、危なかったけどなんとかなったね。けどもう大丈夫なのかい？ああ、じゃあもう安心だね。おお、アイスクリームスタンドか。楽しみだね。おお、エドナ、重すぎないかい？頑張ってね。いいぞエドナ、君の方が力持ちなんだね。じゃあレンガを下ろそうか。大丈夫かい？あらら、壊れちゃったぞ。エドナが怪我をしたんだ。トム、直してあげよう。大丈夫だよエドナ、ガレージで直してくれるってさ。ありがとうねビリー、またね。トム、どうしようか。エドナのアームが曲がっちゃってるね。トランクもへこんでるね。早く直してあげないと。準備いいかいトム？じゃあアームから直そうか。これなら完璧そうだね。エドナ、準備いいかい？さあ取り掛かるぞ。
エドナ、嬉しいかい？じゃあトランクを直そうか。溶接機だね。火花に気をつけてね。どうだいエドナ、怖くないんだね。おおエドナ、まるで新品みたいだね。気分どうだい？トム、もう仕事に戻ってもいいかな？まだ何かあるみたいだね。おお、重いものを運ぶときに便利なトレーラーだね。ありがとうね。エドナ、今からトレーラーをつけるぞ。これで仕事に戻れるね。じゃあねトム、ありがとうね。平和にできるのはいいことだよね。やあトム、夏楽しんでるかい？キャリーに何かあったみたいだね。確認しに行こう。泳げるようになりたいって？トムに任せるんだ。いいぞ。早速試しに行こう。これのやり方なんだけど、言葉で言うとその通りになるんだ。普通とか早くとかね。やあボビー、競争したいかい？じゃあ行き止まりまで先に行った方の勝ちね。よーいドン。行けキャリー。キャリーどうしたんだい？気をつけて。でん、避けるんだ。でん、キャリー飛ぶんだ。おお、君じゃ追いつけそうにないね。はい。なるほど、ショートカットか。賢いぞ。キャリー、言葉で命令するんだ。落ち着いて言えばなんとかなるはずさ。おっと、新しい発明の時間だね。
フリーズレイか。へへ。気をつけないと街中凍らせちゃうぞ。は気をつけて。いいぞトム、やったじゃないか。ほほ。誰がレースしてるのかな。スキー板に乗ったウォルターとジェリーか。頑張れウォルター。フランク見て。虎の赤ちゃんだ。木から降りれなくなったみたいだね。はしごを使えば降ろせるんじゃないかな。おっとリンゴが落ちてくるぞ。ふう、とりあえず虎は無事かな。でもリンゴで汚くなっちゃったね。トムのところに行こうか。トム、フランクが虎の赤ちゃんを助けてたんだけど、そのせいで汚れちゃったんだ。トム、なんとかできるかい。はしごにリンゴのシミがついてるね。取るの大変そうだぞ。大丈夫だよフランク。トムに任せればなんとかなるからね。さて、じゃあ汚れを取るぞ。くすぐったいかい。リンゴの汚れ落ちてきてるぞ。さて、じゃあ次は石鹸だね。準備いいかな。泡が来るぞ。泡きれいだね。さて、じゃあ次だね。行こう。フランク、泡まみれだね。リンゴと葉っぱ落ちてきたね。さあ、じゃあ流そうか。気持ちいいかな。あれ、水どうなったんだ。虎の赤ちゃんが消しちゃったのか。びっくりしたかい。きれいになったね。涼しいかい。あとちょっとあるね。次で仕上げだぞ。さあ、ピカピカにしようか。これで完璧だね。ピカピカになったね。フランク、言っていいかな。トム、まだ何かあるのかい。ああ、魔法の傘か。じゃあねトム、またね。リンゴの木だ。虎の赤ちゃん、リンゴが欲しいみたいだね。気をつけて。おっと、危なかったね。